はい、皆さんこんにちは。レナです。タカです。ギブログです。最近毎回車に乗ってるね。そうだね。今日もまたドライブします。車を借りて今回は岐阜の平川郷に向かってます。白川郷夏にしか行ったことないから。で、ちなみにタカヒロ、何今日レンタルした車なんですか？ポルシェをレンタルしました。最近ポルシェもレンタルしたけど全然雰囲気違うんですけど。ちょっと前にポルシェのボクスターオープンカーレンタルして、レナもそれ乗ったけど、それとは全く雰囲気マジで違うね。まあ SUV だからね。いやもう別物だよ。でももう20分ぐらい走ってて座り心地めっちゃいい。高級 SUV だからね。いや本当にこの乗り心地はマジで最高だね。席がめちゃくちゃカンタブルだし、ポルシェとボクスターの時は全部こうこうなってやばい。段差があるたびにそうそうそうガンガンってなった。そうそうそう。ちょっとあのまだスピード出してないでしょ。ちょっとスピード出して、はい、踏んでみて。この加速ですね。そういうことか。最近さ、いろんないい車をさ、まあ、ポルシェとか BM の i8 とか、うん、まあそことやっぱり比べちゃうと全然物足りないよね。うん、音がいいけど、なんか音はするけど何も進まないみたいな。まあ重たいしでしょ、でかい。外から見たらめっちゃでかいなと思って。車体がでかいからね。だからそれは大きいモーターがついてても全然スピード出さないね。そう。でちなみにこの中のなんかタカがうめっちゃかっこいいって。かっこいいよね、ここのパネルの辺。すっごい高級感あるよ。別にこだわりないからどうでもいい。 K でいいね。K でいい。 K 決定。はい、安い K を買います。決定、はい。なんか正直に言うと、うん、最近スポーツカーとかをいっぱい乗ったから、うん、これに乗って全然ワクワクしない。なんか人間ってすごいね、慣れちゃうんだね。やばいよ。はい、もうちょっとドライブします。はい、というわけでここからはレナさんがちょっと運転します。ブレーキとアクセルの違いは分かりますか？分かります。前ポルシェのボクスター乗った時アクセル全開でエンジンかけようとしてたよ。そうだよ、逆だったか。じゃあ行きましょうか。進みましょうか。ちょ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 、オフ。もう私会社好きじゃないんだ。ドイツで生まれたでしょ。ドイツの車は全部左がウインカーだよ。合流です。怖いこれ。どうですか？私の席はアクセルレーシブレーキ、うん、そう、そのペダルはなんか足が浮いてる。え、大丈夫？かかとがくっついてないってこと？地面に。そう。え、やばくないそれ。なんかこれの車90キロ走ってるけど全然そう感じてない。 K だとその20キロの違いはなんか普通に走るかもうボロボロボロ。さすが大型高級 SUV ですよ。そうだね、安定感半端じゃないよ。レナが運転しててもあんまり不安じゃないもん。あんまり不安じゃない、うん、ちょっとだけ不安だけど。ちょっと助手席に乗って気づいたんだけど、この車サンルーフついてる。ここに、うわすごい、後ろまで全部開く。めっちゃ開放感ある。何も見えないよ。ちょっと加速してみますか、はい、こっちにスポーツモードに入れて。あ、すごい。ここにパーキングがあるからパーキングに入ってまた高に運転してもらおうね。はあ、疲れた。あ、運転変わった。今看板で見えたけど雪走行注意ってなってる。高速道路上に雪が残ってんのかな。いや、ないよ。
なんでわかるの？日本は早いよ、そういうのが。あ、ほら、すごい残ってるじゃん。山の影に雪道が、急に雪が降るかもしれないでしょ。いや、ないよ。曲がったところに。ないよ。わかんないよ。いや、ないよ。山の怖さを知らないね。いや、ないよ。俺は毎年スキーに行ってるから、山の怖さを知ってるよ。だからここは高速道路というところだから、雪がないよ。いや、わかるよ。トンネル出た瞬間に雪が積もったりもする。いや、ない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 。いや、あるの。日本にそういうのがないよ。本当にあるんだって。ない。白川郷で有名な料理を調べた。すったって鍋聞いたことある？ない。お店見つけました。あ、いいじゃん。白川郷じゃなくて途中にあるから、ここで出てください。ここで降りる。降りてください。本当に降りていいの？降りて。あとちょうど今下道走ってるから、サンルーフ開けてみればいいんじゃない？ボタンはこれ？違う。ちょ、おい、ストップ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 。あ、開いた。おー。怖さ、見える？わー。開けました。うわ、寒っ。じゃあ閉めます。開放感最強じゃん。いらん。イエーイ。はい、さよなら。私は選んだお店は平瀬温泉にある。温泉街だね。そう、白川郷の中じゃなくて、ちょっと15キロぐらい離れた平瀬温泉。雰囲気いいよ。到着です。これだよ。大松というお店。到着。なんか昔ながらの喫茶店ってなんかいい感じ、ね、いい感じだね。はい、ありがとうございます。わー、すごい。おいしそう。だって初めて見た。世に出たのは5年ほど前。あ、そうなんですか。あ、ここの地域では昔から食べてたけど、あ、そうなんだ。鍋大会で優勝したんで、有名になったんだ、一気に。はい、ありがとうございます。いただきます。いただきます。あ、美味しい。すごい。本当だ。名古屋にはないよ。その味がないね。クリーミー。確かにクリーミー。あ、美味しい。で、あと冬にちょうどいいね。確かに。うん、うまっ。うわ、うまっ。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。おすすめです。おー、美味しい。この周りで隠してきたダメだけど、5年前のグランプリに出たから一気に広まったけど6年前日本に来ました。6年でこんだけ上達し、でもそう分かっていただいた。そう指導が良かったね。そうかな。そうそうかな。ごちそうさまでした。本当に美味しかったです。はい、ありがとうございます。いただきました、すったて鍋。美味しかった。めちゃめちゃ美味しかったよ。もし白川郷来る機会があればね、すったて鍋食べてみてください。で、特にこの喫茶店に来て雰囲気がいい、雰囲気めちゃくちゃいいよ。お母さんもすごい優しいし。というわけで、ここからちょっと運転して白川郷まで行きますか。今日の動画が楽しかったなら、ぜひいいねボタンを押してください。ではまた次の動画で。やったまた次の動画で会いましょうね。バイバーイ。